はい、プレイしていきたいと思います。7 days to die。というわけでね、今回は、畑ちょっと出来上がってたんで、畑を先に、完成というか植え直してから、ちょっと探索行きたいかなと思います。前回フェラルフォードだったんですけど、まあ無事乗り切ることができました。クワが。卵と瓶とブルーベリーと、これも花も入れて、コーンも半分ぐらい。ね、意外とやばいかなと思ってたんだけど、なんかあっさりね、クリアできてよかったっす。で、こんなもんかな。で、植え直そっか。これ今、マーチェイかかりそうだね。で、ブルーベリーがすごい量収穫できるな。あ、1って書いてあったね。まあいいや、気にしたら負けだよ。あ、こっち耕されてねえじゃん。待て、ゾンビ多い、待て、ゾンビ。超大量にゾンビの声がする。うわー、お前ら調子に乗ってくんなよ。はぁ、追加でもっと来るし。どうしろと俺にこれ。え？なんかマシンガン。いい範囲攻撃ないのかな。範囲攻撃欲しいよね、もうね。なんか、槍みたいな範囲攻撃欲しい。もうカクテルぐらいしか思いつかないんだけど、範囲攻撃。火炎瓶。攻防やめてさ、スパイククラブも結局レシピ拾ってないんだよね俺ね。意味で頑張るにはもったいないし、この状態でいいと。あなたたちそっち待っといて、石屋ボックス作るから一回。多分俺あっちにアイテムしまいに行ったらゾンビがあっち側に行って、あの壁が襲われるんですよ。それは困るんで、一回ここにアイテムをしまってからの続きやろう。棍棒ってどうなの、棍棒って。よいしょ。よいしょ。よいしょ。コンボよりも人の方が早いね。実はストーンの方が強いです。ストーンアックスの方が早い、強い、うまい。おお、死体がこっちに向かって送られてくる。ハンマーにしよっか。ハマー昔強かったよね。ナイフリペアしたいな。俺にナイフのレシピをくれ誰か。そしてグルーが来ない。ゾンビがビヨーンって後ろにどんどん倒れていく。ダメ、おりゃ。
どうしよう。やっちゃうか。俺の秘技を見せてやる。お前ら特別だ。超強えんだぞこのマックス。強すぎて頭が取れてしまう。マジかよ、こんだけ倒してさ、グルーが一個も出ないっていう。そんなバカな。そんなバカな。よいしょ。わお、こんな時間に飛行機飛んでるんだけど。ドクターヘリとかそういう感じかな、もしかして。それぐらいじゃないとこんな時間飛ばないでしょ。ハンマーできた？ハンマーできた。よし。ゾンビがめっちゃ走ってく。やんべー。マツコ美味しいから、マツコ捕獲しようぜ。あ、ちょ、マツコ捕獲したかったな一人。
なんということでしょう。スキルが必要だって。スティールスミスだな。ツールスミス6、サイエンス3。まだ先じゃないそれ。レベル40にならんといけんわ俺。That shit off your boots before you come into my shop. よし、じゃあとりあえずこれセールしていくか。スナイパーライフル安いな。875200って。ちょっとこれキープだな。欲しいのがあるかないかにかけよっか。これ欲しいけどいらない。フェリタイザーね、特にいいよね。ご飯、いらない。スイッチ、いらないのばっかりじゃん。デフォルトがあれだから、これキープしとこう。これトレーダーの前に。レシピがあった。来たー。うわっ、待って待って待って、 What?ちょうど本読むために松明を手から離した瞬間に殴られるっていう。ああもうびっくりした。
よし。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録もお願いいたします。編集もちょくちょくやりながらやっていくんで、今回のシリーズは。今回はね、ちゃんとね、要塞を築く予定です。要塞を。こっちかな。ステイな。まあ、いっか。要塞を築きます。というか要塞を、今住んでる要塞を強化しつつ、本当の要塞にします。ゾンビがどんだけ流れ込んできても大丈夫のような。予定はね。予定は。気づいたら単純にダメージを食らわない壁がいっぱいできてるだけになるかもしれないけど。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。セシカでした。街に帰るまで。ピクニックだけど、街に帰ればいいの終わっちゃおう。帰る？いや、終わろう。終わろう。終わらな。俺もねえな。しまった、動画編集しないと。ダメなんだ。一方の動画になっちゃってるんだ。切らないといけないんだ、あの動画。